ちマッチ。もうこれ徹底ですよね。また絶妙な位置ですよねこれ。14番のアンソニー・ワトソンが取って、ボールはイングランドです。ジョージ・フォードキック、低い長いキックを決めてきました。ブルーが追いかけて応援パレード来ています。このキックは低いですね。この形でエリアを取りに行くっていうのは、はい、非常に今のイングランドはロングキックはこう配送させてるので、プレッシャーも速いので、いいキックをさせなかったですよね。緊張感あるのかなって感じますよね。そうですか。イングランドとしても今のねキックボールに対してのディフェンスも少し段差ができてましたんで、そういったところやはりね、こうボールを送られまして、自らの足でピッチを下がっていきます。おそらくゴールのあたりに行かれましたね。シュートを打ったと思いますけど、ちょっと心配で、レフト左足ですけど、このペナルティーアドバンテージ出てましたけども、大きくゲインした後ですよね。またこのハイパントを繰り返して、このキャッチが素晴らしいですね。これ10番のハンドレ・ポラード、先ほどキックは残念ながら外しましたが。イングランドのジェイミー・ジョージ・フッカー、第1列の面々を映し出しています。